この時間は FC 町田ゼルビアとアビスパ福岡の一戦をお送りします。両チームの選手たちがピッチに入場してきました。ホームブルーのユニフォームが町田、そしてアウェーのセカンドユニフォームが福岡です。町田の井上選手が J2 通算200試合出場を達成しました。そのセレモニーです。それでは町田からスターティングメンバー確認していきます。前節からの入れ替えは4人です。アウェーの福岡、こちらも4人入れ替えました。さあ吉浜が運んでいく前で中島斜めに動く、いいですね。左サイドを使います。平戸のクロス、ヘディング、左に外れました。中島のヘディングシュートですね。中島選手が斜めに走って空いたスペース、平戸選手に出てきてのからのフィニッシュまでですからね。さあここはボールを持ったサネとルドに預ける。ルドのクロス、取り込まない、素晴らしかったですね。松本涼選手もよく飛び込みましたけど、まさに今も右のワイドを開いたところからでしたね、はい、そうですね。バコドゥルが呼んでいる、上げていく、ジョーゴー、福岡先制。後半の25分、アウェーの福岡が先制ゴールを奪いました。ここで町田が選手を変えます。はい、まずですね、はい、19番土井修太選手に代わって20番のドリアン・バブンスキー選手、そして14番の吉浜亮平選手に代わって24番ロメロ・フランク選手が入ります。両サイドハーフを下げまして、ロメロ・フランクとバブンスキーの投入です。さあ右サイドから平戸、クロスを上げる、ボール、中島、町田追いつきました。後半29分、平戸のクロスに中島、いきなり形になりましたね。精度ですよね。その中で中島選手もいいタイミングで入ってきましたね。福岡のディフェンスはゾーン上げていく、ヘディング、逆転、バブンスキー、町田が試合をひっくり返しました。本当に平田選手素晴らしいキックでしたね。素晴らしい精度でバブンスキーのゴールをお膳立て。バブンスキー今シーズン3ゴール目です。山内に収まる前のスペース、ロメロ・フランク、中央にはバブンスキー、うまい、続きをかわすロメロ・フランク、グランダーのクロス、サンサイドです。山内ゴールネット揺らしましたが、そのゴールは認められません。差はわずかに1点。ここで試合終了のホイッスル。注目の上位対決、大事な一戦、勝ったのはホームの町田です。2対1、町田の逆転勝利、福岡を下しました。